なんてのんびりしている場合じゃない。毎日毎日デジャブのように洗濯物たちが集合してくるっていうのに、洗濯機が壊れてしまいました。お願い、お願い、お願い、お願いだから治ってくれの故障 Vlog スタートです。時は2022年12月中旬。事件は何の前触れもなく急に訪れました。すすぎの水が出ず永遠に回ってる。何度やっても。地元の修理屋さんに連絡すると、排水がスムーズにできないと次の工程に行くのに時間がかかる可能性があります。まずは排水口をチェックするといいですよと教えてもらいました。YouTube を始めたばかりの私は、これは同じことで悩んでる方に役立つような解決動画が作れるぞと心から張り切って動画を撮り始めました。ということで、ここからはほぼほぼお掃除動画になってしまうので、汚れを見たくない方は目をつむってお楽しみください。じゃあちょっとでもおしゃれ Vlog に近づけるよう音楽を流しながらやっていきます。この洗濯機を購入するまでにはいろいろな経緯があったので、今回はその馴れ初めや思いを話していきたいと思います。この洗濯機を購入したのは今から2年前の2020年12月。それまではシンプルな縦型洗濯機を使っていて、ドラム式洗濯乾燥機なんて気にしたこともありませんでした。購入のきっかけとなったのは2020年にコロナが流行りだしたこと。当時介護職をしていた私は、自粛中はもちろんそうでない時も最低限のお買い物以外は一切家から出ないようにしていました。暗くって重いニュースがひたすら流れるテレビも、ウイルスが騒がれ始めた数週間後には全くつけなくなりました。私がどれだけ深刻な情報を得てもウイルスをやっつけることはできないし、たくさんの人を守ることもできない。それなのにその情報に引っ張られて暗くなっていたら、私が今一番守らなければいけない、私でも守れるかもしれない家族や利用者様の安心感すら守れなくなってしまって、本末転倒だなぁと思いました。シングルマザーで子供が2人いるため、急な学級閉鎖や家族の感染、自宅待機などで仕事に行けなくなることが増えるということを想像して、家でできる副業などを調べるようになりました。でも普段家にいて食事の時以外に座ることがもともとなかったので、本や映像で勉強する時間や実践する時間が全く取れないという壁にぶつかりました。YouTube でも耳だけで学べるチャンネルを選んだり、オーディブルで本の内容を頭に入れる日々を過ごしました。でもこのままではいつまで経っても実践に移せないと思ったので、まずは時間を捻出する方法を調べることに。そこでいろいろな方がおすすめしていたのが乾燥機付き洗濯機でした。当時コロナの臨時給付金が入り貯金しようか悩んでたのですが、シングルマザーだからこそ、一人で3人分の時間を使わなきゃいけないからこそ、そこに投資した方が人生をトータルで見た時に効率がいいんじゃないかなと思えたんですね。と言っても一個一個がやっぱり高いものなので、フリマサイトでなるべく安くて問題なく動きそうなものを探しました。でその時に時間捻出の方法として同時におすすめされていたのが食器洗い洗浄機で、それもフリマサイトで購入しました。それでもいい値段はしましたが、今の自分から見れば当時の自分に大感謝したいくらいいい選択だったと思います。
この2つをゲットしてから思った以上に勉強にその時間を費やすことができました。椅子に座る時間もできて、パソコンでいろいろなことに挑戦することもできるようになりました。それまでは夜に食器を洗いながら寝てたり、洗濯を干してたと思ったら床で寝てて朝になってたりっていうこともざらにありました。少なく見積もっても1日1時間は捻出することができたので、1年で365時間、休日の家事を含めたら実際はもっとあるんですけど、それだけの勉強が1年でできたら 3,4 ヶ月みっちり学校に通ってるようなもんじゃないですか。それってすごいなって。改めて日常では出会えない人たちの話を聞けるチャンスがあるって、インターネットってすごいなって思いました。たった一言一つのアイデア、その方たちにとっては当たり前のことなんだと思うんですけど、そのアイデアを一言発信するだけで他人の生活を変えてしまうって、人生を変えてしまう、習慣を作ってしまうって素敵な世界だなって、そう思いました。私はシングルマザーなんで、仕事につながることに興味関心があって、そればっかり勉強してましたが、捻出した時間を趣味に使うっていうのもすごくいいと思うんですよね。だって確実に自分自身が幸せを感じる時間が増えるじゃないですか。で、自分が幸せを感じて家族と接していたら、家族も幸せになっちゃう可能性が増えますよね。だって自分が家事に追われずに軽やかに過ごしていたら、ピリピリする時間が少し減るじゃないですか。それでピリピリしていたら、見られなかったような家族の表情とか言葉とかも引き出せる可能性も増えますよね。で、そんな幸せそうな家族の表情を見ていたら、自分にも自信が持てるじゃないですか。自分でもこんなに家族を幸せにできるんだなって。好きなことやって楽しそうにしてたら、子供たちも大人になる楽しさを感じて、いろいろなことにやる気が出て、とんでもない才能を発揮するかもしれないし自分に時間ができるだけで家族全体に好循環が流れるんだなって、頭ではなんとなく知っていたけど、改めて感じることができました。物事って何でもそうなんですけど、逆説的なことが多いんですよね。ちょっと言葉が合ってるか分かんないんですけど、家族が幸せに過ごすためと思って頑張って家事しても、毎日そればかりに追われてて自分が楽しくなかったら、まず家族の一員である自分自身は間違いなく幸せじゃないし、その家族も気を張ったり怒られたりピリピリムード多めになっちゃうじゃないですか。もちろん家事が楽しめる人は別ですけど、例えとしてで、自分が幸せになるために何をしたらいいかっていうのを考えて毎日それを選択していると、もちろん自分は幸せだから、家族の一人目である自分は幸せ確定。それで普段出していたピリピリ感も減ることで、間違いなく他の家族にも穏やかな時間が増える。あとはそれぞれが一人一人が自分の幸せな選択をすれば、家族全員幸せを感じる時間が増えるじゃないですか。で、自分が幸せになる選択をしている分、応援もできるし、気持ちを理解してあげられることも増えるかもしれないし、こういうことってよく考えたり実際やってみたら、そりゃそうだよなとか思えるんですけど、でも言われないと気づけないことばかりじゃないですか。やるまでは本当にみたいな、お金の無駄じゃないとか、試す前に想像上で解決しちゃったり、自分の生活の中に取り入れて当たり前になってから、ようやく当たり前の情報だったっていうことに気づくっていうか、だから本当今はさまざまなその発信者さんに感謝しかないし、毎日フル活動して支えてくれている
洗濯機ちゃんにも感謝の気持ちでいっぱいです。ということで、熱く語ってる間に掃除が終了しました。原因らしき大きな汚れも取れたし、もう治る気しかしていません。チェックしてみます。どうやら排水口が原因ではなかったようです。とはいえ、私は今回のことで排水口掃除のレベルを上げることができました。この事実は減らそうとしても誰にも減らすことはできません。こんなことがなければこんなにがっつり掃除することもありませんでした。排水口チェックを進めてくれた修理屋さんがメーカーでの修理を進めてくれていたので、シンプルにメーカーに修理をお願いしました。予約が混み合っていて1週間後の対応に。それまではコインランドリー生活です。お金はかかったけれど、子供たちとキャッキャ言いながら通う日々はなんだか素敵な時間でした。1週間後、メーカーさんに状態を確認してもらった結果、内部のベルト部分などが損傷していて修理に6万かかるとのこと。しかも部品などを揃えて実際修理に当たれるのは年始になる。メーカーさんのアドバイスや本体の年式などを踏まえ、新しいものに買い替えることにしました。まあ生きてればこんなこともあります。めっちゃあります。めちゃめちゃあります。ということで、お別れの日。本当にありがとうございました。急な別れで悲しすぎるけど、本当に出会えてよかった。そしてニュー洗濯機さんとのご対面、何卒よろしくお願いいたします。末永く末永く。新しいものやことを取り入れれば、良くも悪くも新しい流れが来てしまう。起こる出来事に振り回されながらも、その出来事の最終的な意味付けは自分で。